はい、レオンチャンネルの大量買いの動画へようこそ。今週もなかなかのビルド祭り。まずこれビルドの前にゴーストの続編の小説が17日に発売しました。そして今回めちゃくちゃ分厚いんですけど、で福田拓郎さんが書いてますからゴーストのメインライターの方なので相当期待して読み始めましたが、めっちゃ面白いんですけど。やっぱゴーストって番外編がほんといいんですよね。まあこれもね、本編でやってよっていうね、相変わらずの内容で、僕も全部読み切ってはおりませんが、一応内容的にはアドニスとイーリス長官がどうやってガンマ世界を作ったのかっていうのと、あとね、ダントンも出てくんのよ。タケルのお父さんの過去の話だったりとか、あとは V シネ、今ゴーストの一番後ろの最新の話って誠兄ちゃんの V シネがありましたけど、あのその後の話があるそうで、なので大まかには3つのストーリーが入ってるって感じなのかな。とりあえず読み始めてすぐにグレートアイが実は万能の存在じゃなかったとか、本編では語られなかったモノリスの本当の使い道とか、あ、そうなんだ、だからこうね、移動をできるんだみたいな、結構驚きの連続で690円で買えますから、ゴーストを追っかけてる人は絶対買いましょう。しかもしおりにガンマ世界の解読文字みたいなのも書いてありますから、こっち向きか。またゴースト関連のことがはかどりますよね。いやー、映像化してほしかったわというか、ほんとテレビ本編さ、一部話明らかに余ってた回があったから入れ込んでよって感じなんですけど、映像化できないようなそれなりにハードな描写もありますね。でビルド、ソフビの海賊列車明日登場するやつで、なんかこのソフビも色分けすごくないですか。今回マントがついてるんですよね。ナポレオン魂みたい。定価900円で720円で買ったのと、それに関連してデラックス海賊列車フルボトル、これには海賊フルボトルと電車フルボトルがついてて、電車フルボトルは間もなく発売するテレビくん1月号に本物付録としてついてくるモモタロスフルボトルと連動することで、仮面ライダー電王ソードフォームなのかなのサウンドが鳴るそうですから、これは超楽しみというか、これを買ったなら間もなく発売するテレビくん1月号を購入する必要がありますね。定価900円で値引きなしで、 BCR の新作ライオンクリーナー、価格はいつも通りでライオンボディと掃除機ボディが入っております。あとは海賊列車の専用武器のデラックス海賊発射、特急ジャーの武器っぽい感はありますが、定価3000円で2300円で買いました。割とお買い得なんですが、これもフルボトルには対応してませんね。明日の登場を待ってこの辺りはレビューしたいと思います。そして他の仮面ライダー関連は Amazon ニューオメガ遥かの新型アーツが来ましたね。アマゾンシーズン2、そして妖怪ウォッチももう来月に新妖怪ウォッチのデラックス妖怪ウォッチオーガが発売しますので、その前に秘宝妖怪エンブレムも畳みかけるように発売して、05と06が来て、それに関連して妖怪メダルトレジャーも04が来ました。というか妖怪ウォッチの年末の映画、何気に僕すごい楽しみなんですけど、結構シリアスっぽいですよね。そしてこれプロプリカ、最近はセーラームーン関連ばかりでしたが、珍しく他の作品のアイテムが出たかと思ったら、まさかのグレン・ラガンからシモンのコアドリル、シモンがいつも首から下げてるやつですよね。これが1分の1で、しかもサウンドが鳴るんですよね。収録セリフとか楽曲も入ってるんだ、ショコタンの。さらに螺旋柄のクリアパーツ台座もついてて、ラガンコックピット風に遊ぶことができると、すごっ、こういうことね、こういうこと。そしてネックストラップもついてますね。もうグレン・ラガンも10年ぐらい前でしたっけ。定価7500円で今回は6750円で買いました。そして今週の放送では登場しませんでしたが、ジードの新しいウルトラ怪獣デラックスのキング・ギャラクトロン、
キングジョーとギャラクトロンのベリアル融合銃で定価2500円で2000円で買いました。オーブに登場して以降ギャラクトロン関連のアイテムちょいちょい出ますよね。というか先週のアトロシアス同様に割と早めな発売って感じで、今週のペガの家で買いめっちゃ楽しかったんだけど、僕はてっきり今週の放送までメインヒロインはライハだと思ってたんですが、実はペガだったんですねもうペガのヒロイン力がほんとすごかった。というかジードももうすぐ半年で終わっちゃうんですよね。オーブの時も思ったけど半年は早い、もうほんとすぐ終わっちゃうから。ただもう映画もねビジュアルが発表されましたし、新形態とか新武器もねもう出てましたから、あれギガバトルナイザーのジード版みたいなやつを使ってましたよね。とりあえずジードは残り1ヶ月楽しみまくりたいと思います。そして海賊列車関連は明日レビューしますので少しお待ちください。以上レオンチャンネルの今週の大量買い動画でした。